日本近畿地方京都府京都市右京区佐賀野、佐賀野竹林佐賀野は京都府京都市右京区の地名。渦政、歌野の西、桂川の北、小倉山の東、あたご山麓の南に囲まれた付近に広がる広い地域の名称で単に佐賀と呼称されることもある。ただし観光地としての佐賀は嵐山から小倉山に沿った社寺の立ち並ぶ地域を指す。 平安系の西方の郊外になることから、別名、西高と、くげたちは読んだ。地名の由来については、坂あるいは、険しなどの地形に、由来するという説と、中国西安郊外の、山を、佐賀山とも書いたからだという説がある。古来、渦政を根拠としていた豪族の果たしによって開発が、進められたとされている。平安遷都後には、風光明媚なため、 天皇や大宮人たちの絶好の有料、甲楽地だった。佐賀天皇が、利休佐賀院を造営して居住し、その崩御後に、外孫の久し弱入道神皇がこれを、大覚寺として改めた。882年に佐賀のは、金屋とされ、以後貴族、文人などによる、山荘、寺院建立が、相次ぐことになる。藤原定家がこの地に、小倉三荘を造営して、 ここで、小倉百人一首を選んだと伝えられ、しぐれて跡とされる遺跡がエンリアン、二ソ院及び常、若光寺に残っている。また、奥、佐賀の足立野は、東山の鳥辺野と並ぶ風草の地であった。鎌倉時代中期の1255年に、五佐賀上皇が、亀山殿と呼ばれる離宮を造園し、1268年に、出家して、大覚寺を新たな御所とする。 大覚寺は、五佐賀上皇崩御後には引き続いて、亀山法王の御所となり、その子孫は、大覚寺塔と称された。南北朝時代に敵対していた南朝の五代後、天皇の崩御の知らせを聞いた室町幕府の足利、高氏が佐賀の日天竜で羅を造営したのも、ここが大覚寺塔ゆかりの地であったことによる。こうした風景が大きく変わるのは、 江戸時代初頭の1606年に、門倉領位が、保津川を改修して大井川を開いて、以後のことである。佐賀は、丹波と京都をつなぐ水運の用地となり、木材などを扱う豚屋などが並ぶようになった。江戸時代の佐賀の国高はほぼ2400国で、推移して、区下領門石漁による愛 q となっていた。明治以後に変遷を経て、1903年に、 クズノ佐賀村となり、1923年に佐賀町となって、1931年に京都市に編入された。その後、1970年に新丸田町通りが開通して、以来、急速に発展した。野宮神社周辺の竹林が有名である。明治の大合併により、クズノ渦政村に含まれることになった。 半政村時代の佐賀の村にあたる地域のことを指す場合もある。大沢地、ありがとうございます。